2022年初の訪問ということで、すごいのがいるわ。めちゃくちゃかっこいいわ。毎回力作だから困っちゃうけどね。はい、どうもこんにちは、みおりです。いつもお世話になっております。そして今回のカメラマンがぐしふくんです。いや、ぐしけんですよ。ぐしけんか。ぐしふ、ごめん、都道府県のふになっちゃった。いや、大阪府とか。そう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 、京都府みたいな。いや、あの県じゃないから。一緒ですか。おー、虫社さんに来ております。はい、こちら大クラッチ。ちょっとね、トトロみたいになっちゃってるけど、葉っぱでね、あれやっちゃって。でも虫のことなら虫じゃだねっていうやつといえば、もうこの大クラッチだから。はいはい。今年、2022年初の訪問ということで、そうなんですね。そう、今回もその、はい、ちょっと、まあ、時間外で撮らせていただけるということで、いや本当にありがとうございます、いつも。なんで今日は、まあ、2022年初の虫社、どうなっているのかというところで、はい、まあ、毎度おなじみですが、虫社の中をちょっと、まあ、ぐるっと回って、12月年末にお邪魔した時とどう変わってるのか、ちょっと、まあ、見ていけたらなと思いますんで、はい、早速いきましょう。お願いします。除菌とかは済んでるんで、除菌は済んでますんで、はい、じゃあ早速ちょっと入って回っていきましょう。お願いします。いや、その回るじゃない。ちょっとまず店長をね、今年初だからとりあえず新年の挨拶というか、ちょっとね遅れてはいるけど、はい、したいところなんで、こっちか。あ、開けました、おめでとうございます。いや、そんなとこにいないだろ。ずいぶん小さく収まっているじゃないですか。ごめんごめんなさい。ご自由にお持ちくださいって。店長が持って帰られたら困るよ。あれ、持って帰れる店長じゃなかった。いや、ないよ、そんなキャッチコピーは。あ、違ったか。飯島店長、あ、いらっしゃいました。あ、明けましておめでとうございます。すいません、ちょっと遅くなりましたけど、今年もよろしくお願いします。飯島店長です。はい、はい、今日おめでとうございます。今読んでたのは、新しいインクが来ましたね。ノコギリ立てずの兜大特集。すごいピンポイント。マニアックですか。めちゃくちゃマニアックですね。冬、ね、は大体マニアックな方が。あー、なるほど。確かにな。夏はやっぱ、はい、オオクワガタとか、はい、ヘラタとか、ヘラクレスとか、そういう。そうですね。皆さん興味が高いもの、はい、冬はちょっと攻めるほど。今回もめちゃくちゃ力作の、毎回力作だから困っちゃうけどね。読み応えがありますから。読み応えはめちゃくちゃある、そう。これも置いてあるんですけども、はい、飯島店長、今日は禁止瓶から出てきてくださって。いや、出てきてないよ、あそこから。よかった、覗いてました。はい、そう、前回ね、ちょっとあのスッと来たら残念がられたんで、ちょっと張り切りました。はい、いつもなんかあるんですか。何もないな。いや、まあちょっと前回は、やっぱその飯島店長が勧めた生態を全部買うみたいなのを実はやったんですけど、はいはい、そう、そっちのなんかドキドキ感で全部忘れてて、それもぜひ見てください。はい、加工動画に。はちゃめちゃに楽しかったんで。ちょっと今日また、はい、今年初のちょっと店内巡りさせていただくので、はい、お願いします。ちょっと気になったことあったらまた声かけさせてもらいます。はい、すいません、はい、お願いします。お願いします。いや、相変わらず元気そうで、よかった。はい。うん。1ヶ月ぶりぐらいです。1ヶ月ぶりかな、うん、そうだね。まず、まあ、こことかはね、前と変わ…あ、でも、あれ神竹の禁止ブロックもあったかな。神竹、そう。なんか大平竹、河原竹とかあるんだけど、はい、そういうのも、神竹菌みたいなやつなのかな。そう、これもすごいよく効く菌。あ、うん、大桑は僕、この神竹の菌でやってるんで、僕はこのブロックもあった。で、このね、俺めっちゃずっと気になって、前回もあったんだけど、はい、これ、このデカ材ですね。そう、デカ産卵材みたいな、まあ、デカすぎるからカットして使ってもいいんだけど、うん、これなんかさ、あの人間ドックとかかわかんないけど、たまに番組とかでさ、内脂肪率みたいなのを測った時に出てくる画像と一緒だよ、はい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 、これお茶の CM とか。あ、そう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 、みたいな感じ。もうウエストじゃんっていう。ウエストっていうお資格はかった。いや、それはウエストしか共通してない。あ、そうか。カタカナのウエストしか。あれ、西みたいなことなのかな、もしかしたら。西わかんないけど。は、うん、い、そのウエストじゃなくて。いやいや、わかんないから、俺も。ウエストウッディのウエストがウエストなのかウエストなのかわかんないけど、なるほどね、うん、まあ、そういうわかんない疑問が出てきたことを最後飯島店長に覚えてたら聞くっていうのもあるんで。店長でも、
うん、難しそうですけど、ね、まあ、いやでもまあ確かに、まあでも結構ね忘れがちだから、試験も覚えついてよ、これ聞こうって言ってたやつ、あ、大半忘れちゃうから、はい、ボケるのに必死になっちゃうからちょっと覚えときましょう。あんま聞きたくないさあ、で まずもうここね、ここはもう毎度おなじみの B 品コーナーっていう単品のオスとかちょっと欠損のある子みたいな子がここにいたりするんだけど、お買い得、はい、そう、その分鑑賞用に好きな種類がとか、メスだけいるとかオスだけいて、そしたらまあオスとかメスのみ買えばまあ繁殖できるしっていう、まあ欠損あっても繁殖には問題なかったりもするから、 そこで言うと普通の子よりもちょっと値段がお手頃なんで、そう、ここは掘り出し物もありますね。大津の面型兜とかさ、これ具志堅、あれ虫舎っていつぶり具志堅、江戸以来いや生きてるな俺三森さんも、いや虫舎もやりすぎだろその当時から、最初そこだから分かんないけどちょっと口ちょっとしてこれオス、ちょっとここの、うん、三森さんの家にもいなかったでしょ。あ、そうそうそう、組んだ、いやでもあれ道具街だからね、いた、あの時具志堅土の中かどっか、いや土の中にはいないよいないか、そう、僕もちょっと購入する機会があって買ったんですけど、オスですか、オスのみ、これは、そうだから結構野外品とかもいるから、メスの野外品とかだったらワンチャンそのメスだけでも産んでくれる可能性あるから、うんうん、さらに、まあ、飼育一回やってみたい人とかチャレンジ枠で購入するのもありかもしれない、うん、いやちょっとねこれね、だからここら辺で結構時間使っちゃうから、うん、その楽しくなっちゃって、なるほど、うん、なんかサクサクいかないと本当もう2022年終わっちゃうから、多分ずいぶんいるな、そうで、ここもまあ同じくオスタンとか、あ、ここもそうなんですね、そうね、ここもこういう感じでオス、オスのみとか、こうマリンドッケってさ、これ聞いたことない、初めて見るかも、結局かっこいいよねマリンドッケ、うん、っていう、どこなんだろう、フィリピンマリンドッケ島の平田、これがさちょっと顎が短くて、うん、かっこよくない、まあまあまあ、うん、イントネーションバケモンだったけどかっこよくないって、かっこよくない、これかっこいいですね、ちょっとまあスマトラとかとはまたちょっと雰囲気が違うというか、これかっこいいね、これオスタンだからね、ペアでいたらね、ちょっと買いたいなって思っちゃった。こういう感じで、オスタンの子もいる。だからもしかしたらここのオスタンで、ここ探してみたらメスもいるパターンもあるから。そうそうそう。あ、もうここに入ってるの全部見ていいんですよね。そうそうそう、全部。そう。で、生態自体を見たいときはこう、こう声かけてみて、スタッフさんとかに。もうだからこの棚は結構激しく変わるイメージ。その都度その都度。でもここはもうギラファゾン、おなじみ世界最大の全部ですクワガタがここにいる。そう、上から産地が違ったりもするんだけど、ここまですごいな、ギラファ世界最大のクワガタがこんなに大量に、贅沢です、ね、贅沢、ここをたくさん見れるのテンション上がるね、うんうん、で下もね、下は意外とやってなかったんだけどさ、こうツヤクワガタとか、ツヤクワガタ、そう、これスティーブンツヤクワガタってやつ、へー、スティーブン、そう、ちょっとツヤ、なんだろう、一癖あるクワガタになるんだけど、ね、ほんとペンチみたいなさ、あー、なるほど、感じだよね。でもこれも角、顎が長い子とかもいるはず、わかんない、ちょっとこのスティーブンツヤクワガタがどれぐらいになるかわかんないけど、なんかこの顎が短いタイプと長いタイプで結構もう見てくれが変わるというか雰囲気が、うんうんうん、そういう種類も多いからツヤクワ、うん、ちょっと難しいけど、ブルマイスターツヤクワガタは今んとこなんか無事一周してやったけど、楽しいね、うん、なんかもっと大きい子出したいって思っちゃう、その顎が長い子、あ、なるほど、そういう部分ではやっぱ楽しい、そういうの意外とこうお手頃だったりするから、うん、そうで下はね意外とこう触れ切れてないからね、下の方もね見ていったらこう本当もう普通に野外品のペアとかいたりするし、パラレルスネブトクワガタとか、これも結構でかくなるネブト、これの一回り大きくなるかな、
そうそうそう、なんかもっと大きい子はなんだろう、感覚ちょっと違うかもしれないけど、ババクリビデンスっていう僕が最近購入するきっかけがあったクワガタ、オオクワガタの縮小した感じの迫力あるから、はい、こいつもかっこいいね。そうで幼虫とかもいますよと、ハリーノコギリとか、そうそうそう、ハリーノコギリ、こういう感じでね。ここが ババゾーン、ババオオオニとか、あ、ババオオオニというか黄金オニ系、夏よく入ってきてたローゼンベルグとか、これね、もうちょっとババとかはまっすぐ顎がスッと伸びるけど、こう外に逸れていくというか、そう、枠井の腕みたいな、ね、感じ。投げる時じゃない、もう伸ばした時、そう逸れてる。女性とかに多い腕の感じ、そう、それがね、こう肘とか柔らかく使えるから怪我しにくいんだって。そうだから枠井黄金鬼って呼んでる人もいるとか、いや、いないとか。一人だよこの世に。具志堅ってこと？いや違う、目の前の人。あ、いやいや、そんなよか言い方やめてよ。妖怪堂で言いそうになったじゃん、なんか。そうでも、まあ、モセリだからちょっと違いもね、せっかくだな、ちょっとモセリ、はい、さっきのあババ見てもらったらの覚えてる、ババじゃない、ローゼン、ちょっと小ぶりな子らしいけど今休眠中で、ちなみにこれ許可はいただいてるので触るときはスタッフさんに尋ねてください。こんな感じ、孫がスンと伸びてる感じ。おー、はいはい、そう、ちょっと休眠中だからまだ色味とかは出てないけど、ローゼンの方が、ローゼンベルグオゴニの方がなんか気持ち、なんだろう、年季の入った金色みたいな、渋い感じの金色、うん、モセリの方がなんか、なんだろう、イエローゴールドみたいな感じかな、感覚は。うーん、黄色味のある。で、これもモーレンカンプ、ほうほうほう、そう、これもまた色味が違う感じの。モーレンカンプはそんなに大きくならないかな、モセリとかでっかくなるんだけど、そう、これもまた違う、ちょっとシルバーがかった金色かな。そう、そう、だから色味とかもちょっと違ったりするから。でもやっぱどの種類もちょっと野外品の入荷が減っちゃって。あ、そうなんですね、うん、前に比べたらローゼンとかどれぐらいだろうね、倍近くなってたりするかもしれない金額は。そう、まあでもそれでも人気な種類、とはいえ、そう、だからここがもう黄金鬼ゾーン、相変わらず、はい、で、ここずらっと金品が並びに並んで、そこ、大平竹、さっき言った大平竹とか河原とか、はい、でここ虫舎が、飯島店長とかが丹精込めて詰めてる金糸瓶、ここはもうだから虫舎オリジナル金糸。これ初めて。あ、今虫舎オリジナル金糸の話してるのに。いや、これ違う、別のとこ、これは。そう、フォーテックっていう、そう、会社の。これプリンカップに詰めてるやつ。そう、書類とか最初のちっちゃい子を入れるパターンだったり、ちっちゃい、そもそもパプキンとかみたいなちっちゃい、普段僕が使ってるようなこのサイズだと菌糸がめちゃくちゃ余っちゃう子とかがいるんだけど、成長になるまで、そういう子に使ったりとか、そう、安定期に入るまでとか、オスメス2例になるまでこの中入れとくみたいな、一時管理用だったりちっちゃいやつを入れるよみたいなので、これもう結構使ってる人も多いと思う。このサイズもあんま見ないし、そう、俺んちがね、ほとんどこのサイズの子たちを俺禁止瓶でやらないから、なるほど、マットでやってるからあれだけど、これとかもパプキンとか、コクワガタ系とかかな、ちっちゃ系、ちっちゃい系のとかはこれでやる人も多い。カーラもめっちゃあります、ミシシャオリジナルのやつも。ここのね、クリアボトルっていうのがありがたいんですよね、個人的には。このこういう白いタイプ、はい、こっちの方がボトルの値段自体が安いからちょっとお手頃価格のやつが多いっていうメリットあるけど、はい、僕がこのタイプを使わないんで、そのなんていうんですか、この金糸が使い終わった後、うん、使い終わった後この透明のタイプだけ洗って使うから、個人的にはこっちの方がすごい嬉しい。なるほど、見やすいしね、幼虫とかサナギも。うん、まあでもどっちもメリットあるけど。で、ここが虹色もでも変動はないかな。だからぜひ、まあ、昔の前の店内動画とかも見てください。ここがこう変わってるとか、虹色逆に増えたとか減ったとか、そこも昆虫ショップの良さなんで。で、まあ、虹色ワンペア、まあ、これぐらいのサイズ、でっかい61とか。でかいですね。でかいね。
でも大きい子は今あんまりいないかな。でもいろんな色がグリーン系だったり紫だったりとか美しいね。芸術です。芸術本当に違う。これは赤みがある感じです。出すか。これ赤ね。おお。赤みが強いやつだったり、こう緑が強いやつ。おお。だったり、本当もう赤でも緑でもない紫みたいな。ダークパープルみたいな感覚で言うと、そう、なんかいろんな色楽しめるみたいな。虹色はやっぱ僕も大おすすめしてます。そう、でも成虫じゃなしに幼虫もいたりとか。これ幼虫だ、幼虫。これは1匹ですか？そう、1匹で。だから2匹買えば運良ければオスメスで、で普通に購入するよりも手頃に購入できるというか、ブリード始めれるみたいな。幼虫飼育から始める人も結構いるから。あ、ここも、あ、起きてる。綿型とかな。アフリカのクワガタ系がレギウスとかタランドゥスとか、そういうのがいて、綿型もちょっとずつ起き始めてるね。休眠期間結構長いから半年とか8ヶ月ぐらい。そう、不思議な、あんまり見る機会ないよね、具志堅ね、はい。そう、これも休眠期間長いから結構ずっと、まあ、一応ゼリー入れてたりするけど基本食べてないみたいなのが多いけど、もう動き出してる子も出てきてます。季節感じるね、月日が経ったの。綿型で大体わかるから、あ、もう何ヶ月か経ったのかみたいな。ピンポイントだ、大体。そう、みんなみんなだよね、で、ここがまあ用品、マットとかって感じで、壁沿いが用品って感じじゃない、このでっかいボトルとかもあんまりないから、重宝するし、大型の、スマトラとかパラワンとかギラファとか10センチ超えるようなやつに僕は使うんですけど、で、ここがまあマットももう、なんだ、ホームセンターとかにでもよく見るようなタイプのマットもあれば、こういう感じの、もう昆虫ショップとはやっぱホームセンターで見るやつの違いって、なんていうんですか、イメージ、ポップなやつが多いというか、はいはいはい、こういう感じで、飼育方法とかもなんとなく書いてるやつが多かったりするけど、そう、なんかいろいろね、ものによって良さはあるんで、そう、これペロールマット、これもすごいなんか人気だよね、超微粒子、目がね、ふわふわしてる、ふわふわしてる感じ。これもすごい人気、産卵促進みたいな、ギュッと詰めやすい、詰め込みやすい、はいはいはい、あ、これもすごい人気だけど。で、あ、これ、よしけん、有楽舎、おお、有楽舎のやつ置いてある、わかる、有楽舎、よしけん、はい、怪しいな。あの、有楽舎って店長さんって呼ばれてる、そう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 、YouTube 界で最も有名な店長。有楽舎って、まあ、遊戯王カードとかカード系ゲームショップみたいな、カードゲームショップみたいなのが兵庫にあるんだけど、兵庫姫路、そこの店長、そこで、まあ、店長と呼ばれてる人、もうクワガタカブトムシ好きで、僕のチャンネルも何回か出てもらってるんだけど、そこがこう深山農園、それも兵庫のキノコ屋さんになるのかな、がと一緒にこう作り始めたやつ。前僕がもらった試作品よりもしっかり発酵してるね。おお、じゃあもういよいよ販売。そうね、販売しててしれっと虫舎にも置かれてました。それも聞こうか、どのタイミングで。確かに。そう、これがもうまんま、まあ、こういう、あ、ペレットが普段使ってるやつの、なんか針葉樹圧縮したチップみたいな、まあ、こういう感じで加水したら増える消臭効果とか防カビとか防虫とかのやつ。そう、これもすごい便利。これも昆虫ショップとか今売ってる場所が多いんで。これはアクアってやつね。で、霊視剤もありますと、タランドゥスとか黄金イとかにもすごい重宝する剤、こういうのもある。そう、だから結構豊富ですね。なんか年始で、年末生態があんまり入らないとか、なんかそういうこと言ってたけど、なんか思ったよりめっちゃいるからびっくりしてる。これ1日で回れるか分かんないけど、ちょっと回っていきましょう。まだ、いや、東京ドームぐらい広いんか、ちょっと。いやいや、俺が気づいてないだけで。東京ドームの方が狭いんじゃない？いや、そんなことないよ。いや、で、ここが離島系かな。だからもう具志堅の地元とかが多いかも。だから沖縄の大東平田とか
見たことある？白田ってちょっと多すぎる。あー、これはね、あの大東村ってあるんだって、沖縄に。そう、すごい綺麗な、これちょっと赤みのある、これ平田なの？そうなんか大きいイメージあるでしょ、平田って、はいはい、全然ちっちゃい小ぶりな子もいる、ちょっとね、光カメラで映りきるか分かんないけど、そう、ちょっと赤茶っぽい感じの綺麗な、あ、類質のヒョウタクワガタとか大人気、聞いたこと、繁殖力化け物クワガタ、あー、そう、すごい小さい、そうこれも沖縄ね、なんか具志堅、あれ沖縄、そう、具志堅の友達、友達ではないですけど5匹ずつ入ってるから、もう具志堅の友達沖縄にいないかもしれない。いや、もっといるよ。野球部だったんだ。そう、なんか類質の、なんか沖縄本島名護市。へー。具志堅も小さい、本当小さいですよね。めちゃくちゃ小さい。オスかメスか判別できないぐらい。俺はもう分かんない。し、多分5頭セットっていうのも、まあオスメス5匹いれば入ってるだろうみたいな感じで売られてる、なんか珍しいタイプの売られ方だよね。もうここに5匹入ってるみたいな、はいはい、そう、生態はね、過去動画あるんでよかったら見てください、はい、で、まあ下も、まあ、虹色、すごいお手軽な虹色とかもいるんだね、さっきのちょっと小ぶりの、うん、下の方とかお手軽の掘り出し物みたいな感じで生態いますね、全然立派な、うん、そう、ノーマルカラーのちょっと小ぶりな子って感じかな、かっこいい、うん、そう、結局ね、このノーマルタイプの虹色もかっこいいから、うん、まあ、いろんな色が出てきたおかげでさらにこうノーマルカラーの良さも気づけるというか、うん、で、ここが日本といえば、はい、クワガタカブトムシといえばで、誰しもが憧れるオオクワガタ、これがね、結構立派な子がいるんですよ。あ、めっちゃでかいのいるじゃん、85ミリ、久留米、福岡、おー、来るの、オオクワガタ、うわ、でかー、でかー、マジで、ちょっといい、やばくない、怖いぐらい、ごつ、ちょっとまだ休眠中だからあれだけど、ごついね、分厚さもあります、ね、うん、そう、このシワの感じもまたなんか、ね、スルッと綺麗にじゃない感じも、なんか武骨さがあって、うんうんうん、かっこいい、でけえな、これとか、これが1ミリちっちゃい、84ミリ、でかい、こっちの方が見た目は綺麗だよね、顎が長くてスラッとしてかっこいい、ね、いや、でかいな、やっぱかっこいいね、84とかそんぐらいになってくるとまたオーラが違う、79とかよかったら見る、うん、それでも十分でかいね、それでも十分でかいけど、もう84とか見てたらちょっともう本当子供に見える、3、もう5ミリぐらいしか違わないけど、あー、なるほど、ちょっともう全然違うよね、連続で見るとそうです、ね、そう、サイズ感、うちのモモンガと同じような動きしてるけど、ちょっと久しく見てない俺から逃げてくんだよできるだけ遠いところにそう、やっぱサイズ感全然変わる、この数ミリで、80の壁という、うん、80の壁、80とかやっぱ 2,3 ミリ違うと、もうこのぐらいのサイズになるともう迫力が変わってくるね、うんうん、でも、もちろん大きい子もたくさんいるけど、ちっちゃい子、小ぶりな、お手軽な子もたくさんいるから、これ68ミリ、おお、そう、俺らのオオクワといえばこのイメージ、まあまあです、そうこれでも十分でかいからね、そう、なんかいろんな産地あるから、今のは久留米だったけど全部、うん、で、そのさっき最後見せた大きい岡山のやつだし、岡山、うん、なんかここだけでもう佐賀のやつもいるし、すごいね、そう、だから自分の生まれたところに近い多くは買うとかもそういう楽しみもある、ね、で、こっちがもう野外品の定番、スマトラとか大型の平田だったり、世界最大の平田、パラマンオ平田、平田とオオクワガタって極端に言うとどっちが人気あるの？いや、まあどっちかって言ったらってこと、はい、あー、じゃあどっちもだよどっちかって言ったらでしょどっちか決めてほしいんですよ、あ、決めるとしたら、はい、どっちもだね、いや、決めてないな、嫌な質問しちゃったのか良かれと思って言ったけど、でマジで人それぞれだから、俺は平田派だけど、どちらかというと、そうそう、俺はね、
どっちかっていうと全然平田派でも全然大桑も大好きだから難しい。でも大桑どっぷり使ってる人もいるし、平田、大きい平田、スマトラを平田にどっぷり使ってる人とかもいるし、だから本当だからその人が出会った種類とか多分バックボーンで好きな種類変わってくるから、そこもあるだろうな。もうどっちがっていうのはないかな。もうスマトラとオオクワは多分人口飼育人口でいうと本当一緒ぐらいかもしれない、もしかしたら、ってぐらい、まあ、人気平田でも人気なやつとマイナーなやつとか出てくるから。これでかいね、ショップではあんまり見ないサイズの。ほらやばくない、かっこいいな、体太くて角もシャープでごつ、うちの101ミリ、うちのスマトラより全然ごついな、横がめちゃくちゃかっこいいね。かっこいいな、スマトラ、最近スマトラがかっこよすぎるなそう、俺パラワン派なんだけどさ、はい、パラワンより今もうスマトラ熱が今すごいから、これパラワン、これ103ミリ、パラワンの方が全然でかくなるから5ミリぐらいかな、これ、そう、これより1センチ大きくなるからまた迫力も全然変わる。確かに連続で見てちょっと違いがありますね。そうそうそう、ちょっとやっぱシャープだよね、パラワンの方が。顎も細くて長くて、そうだからスマートな巨大平田がパラワンで、ごつい巨大平田がスマトラみたいな感じ、モデルタイプとレスラータイプみたいな。そうで、このアルキデス、これアルキデス平田、これがもう超プロレスラー、こう、おー、体に全振りした。このね、顎、これ覚えてほしいんだけど、ギザギザしたなんかちょっといびつに見えるような感じのやつ、これが端子、端子って言われてるやつ、端子とか中子、そう、短い歯で、こっちが長子、長子の同じ歩きです。サイズちょっとでかいんだけど、これ顎が長くなると急に細くなっちゃう。こっちの方が大きい子は出やすいけど、端子の方がこう横の厚みとかが際立ったり太い子も多いから、端子で大きい子を目指してる人が多いらしい、歩きですやってる。なるほどなるほど。そう、まあ、調子もやっぱめちゃくちゃかっこいいけどね結局、そんな感じかな、あ、全然幼虫、下は幼虫ゾーンですね。ネブトとかみんな大好き、虫もオオクワガタとか、雨降らずとものに虹をかけるパプア金色クワガタとか。雨降らずとも、うん、俺が勝手に意味をつけてる今、なんかいっぱい幼虫もいるね。で、ここ、全然知らない、ヤソンネブトクワガタ、ネブトあんまりやってないからね、見させてもらおうか、これ、わあ、もうでも分かんないな、これがどういう特徴なのかとか。でも内視のねがちょっと立体感ある、まっすぐピュンとトゲみたいな感じじゃなくてちょっと分かれてるね。これももう6000円、ネブト、いろんなネブトいるけど、なんかネブト結構お手軽なイメージだけど、こいつその中で言うとちょっと高いかもな、金額で言うと。でもツヤクワガタ、また坂本色の背中みたいなやつも、ブルーマイスターツヤクワガタ、違いますそう、違うけど似てる、その色味は。ブルーマイの方がもっと綺麗かな、その黄色味は。顎が、そう、こいつもペンチみたいになるけど、これも顎がスッと伸びるはず、確か。そうか、分かんない、不思議だよね、顎の変化が激しいイメージ。あ、ここ幼虫が、土がバッとあるけど、ここも幼虫、面から見えます。あ、見える、あ、本当だ、ケンタウルスオオカブトかな、そんな名前ね。そうそう、かっこいい、そう、かっこいい、こいつ見たことないよね。そう、これをだから俺飼育したくて福袋に入ってたから、あの福袋で幼虫のやつあったじゃん、1万円、はいはいはい、あん中に入ってた。そう、あれきっかけだから、ちょっと見てほしいね、具志堅にも。めっちゃかっこいい、光沢感の強い、ざっくり言ったヘラクレスみたいな感じ。
見た目なんとなくだけど、そう、それも三例幼虫、どれぐらいの期間なんだろうね、幼虫期間。でアクティオン、ゾウカブトとか、そこも3年とかかかるから、3、4年幼虫期間ある。そう、でも幼虫も、幼虫の方がお手頃に買えるから、それのオスメスペアって確定してるのはありがたいよね。あ、でアトラス、アトラスもいるね。もう僕らの小さい頃のもう、そのクワガタカブトムシの概念を変えた一種類目みたいな感じ。金属光沢あって3本の角がもう勇ましいというか、もうゾクゾクしたもんね。その俺ら世代だとバーサークフューラーってゾイドにいたんだけど、白い恐竜の、あいつ過電粒子砲っていうのを出すの。 あとその背中にいわゆるアトラスみたいな3本のやつがあって、これがこう開いてそこからもうビーム出るみたいな、それにもうめっちゃ似てて、やっぱその子供がワクワクするフォルム。ああ、はいはい、確かに。これ、こいつきっかけだからね、その外国にこんなすごいのいっぱいいるんだみたいな。今ね、あんま見なくなっちゃったけど、でもお手頃だよ、意外と。あ、ほんとだな。昔これの本当半分とか、半分とか、俺が小さい頃とか3分の1ぐらいだったね。1000円ぐらいで購入できてた。それがちょっと上がったけど、それでもやっぱ安い。で、こっちがその第2弾、感覚で言うと。なるほど。コーカサスオオカブト、これも具志堅もおなじみのお団子さんに土下座させられたカブトムシかな、感覚で言うと。企画で。そうそうそう、そう、こっちの方がまあ角がスラッとしてるやつが多くて、ちょっと大きくて、そう、勇ましさで言うとこっちの方が。そう、これに憧れてる人も多かったから、やっぱ小さい頃。具志堅こういうの好きじゃない。ビプラギアツスノコギリコラ、ね、色綺麗だね、黒とオレンジのような。ノコギリコラだった。そうそうそう、らしい。独特だな、ね、そう、まあ、和名だからあれだけど、そのノコギリコラがさって言っても、あの日本のノコギリみたいな、ギラファとか例えばみたいなやつだけじゃないというかね。こちら、この上、サタンオオカブト、そしてネプチューン。ネプチューン、そう、世界2位の。結構でかいね。ちょっと見させてもらおうか。これいなかったんじゃない、前回も。そう、飼育ケースの。確かに新鮮ですね。これね、僕ん家じゃ基本入れないサイズだから、うん、いくよ。めちゃくちゃ水桶まとってたけど、これこのね、頭の角の方が長いっていう、ヘラクレスとは逆の。このなんか見た目がやっぱかっこいいよね。ちょんちょんって生えてますね。そうそう、横のね、横の角もやっぱかっこいい。このやっぱこうガッとなってる感じが子供心くすぐった種類。真っ黒ですね。そうそう、真っ黒。ヘラクレスとかとは全然違う。標高も高いところにいたりするから、ちょっと低温管理した方がいいですよと言われてる種類。そのサタンもそんな感じかな、感覚で言うと。そう、だからサタンとネプチューンはいなかったかな、多分去年は。そうで、ここオオクワガタ、海外のオオクワガタ。そう、台湾オオクワガタが見る機会ないよな。すごい、これオスメスメスペア、あ、オスメスメスセットみたいな。オスメスメス、そう、こんな感じで。台湾オオクワガタもあんまり見る機会ないんで。顎が横に向いてる感じに、さっきのオオクワガタとか結構前に中の顎とか向いてたけど、台湾はこの横に向いてるイメージかな。これね、俺小さい頃宮崎のニュースなんか番組があって、 MRT なんたらみたいな、確かあって、そこで佐渡原とかなのかな、宮崎 あの昆虫をたくさん飼ってる人の家にちょっと潜入しましたみたいなやつで、一番最初に見せたのが台湾オオクワガタ。そこで俺初めて見て、あ、日本のオオクワガタなんかごつい感じするなみたいな。そう、あれ羨ましかったね。その時はね、これに入れてた、全員全種類これ。昔これ結構主流だったから、
お道具箱みたいな。そうそうそう、これ9ボックス10とか40とかサイズがあるんだけど、おー、でかそう、これに入れてたね、虹色とか。へー、懐かしいな。それがだから台湾オークアの思い出、俺の、うん、ここら辺は変わってはないかな。まあでももうオークアアンタエウスとかグラクルビデンスとか、もうババクルビデンスっていうのめちゃくちゃかっこよかった。ババクルビデンス、そう、前だから最初言った飯島店長の、紹介おすすめした整体全部買うやった時に飯島店長がおすすめしてくれた結果僕が購入してるんですけど、めちゃくちゃかっこよかった。いやこれは嬉しかったね。そう、このババクルビっていうのがクルビデンスとまた普通のクルビデンスと全然雰囲気違ってかっこいいって言ってて、写真とかでは見たことあったけど、うん、まあ、まあまあまあかっこいいねみたいな感じだったけど、生で見た時のやっぱその顎の湾曲の仕方とかが全然写真で見た時よりもかっこよくて、 それもまあ春ごろ多分飼育するんで楽しみにしててください、はい、さあそしてここら辺とかあんま僕のチャンネルでは言ってないですよね。もうラクボックスってこれでめちゃくちゃでかいのとかは難しいかもしれないけど、ヘラクレスもこれで買える。ヘラクレス、そうだからサナギの部屋が丸見えになるというか、あそう横の幅は本当もうサナギのヘラクレスとかがちょうどいいサイズ、入るサイズでかくなければ、めちゃくちゃでかいやつじゃなければ、ね、うん、そうだからこれをスッとこうパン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 って本当本のように並べて管理してる人もいる。自由研究とかめちゃくちゃこれいいよね。そのサナギこんな感じで国産株像がサナギがこう側面から見えやすいっていう、そう観察しやすいですよっていうケースだから、そうかさばんないし、そう自由研究とかこれやってみるのもありだと思います。でこれもうおなじみ柔らかピンセット、おおこれねちょっとねまだ動画撮れてないからあれだけど、そう柔らかピンセットのところを作ってる方からその僕連絡来て、うん、いつも紹介してくれてありがとうございますみたいな、はい、そういうのがあったんですよ。それもいずれ動画にするかもしれない、そうめちゃくちゃテンション上がった、俺びっくりした。さあその話もできたんで次行きましょう。ここ幼虫、あ使ってるね、なんならほらこんな感じで新鮮ですね。ねえ、そうだからもう基本幼虫がこう見えちゃうっていう、これとかもなんか、おまあ、こんな感じでどっかしらには多分見える。そうでサナギになったら綺麗にこうサナギの姿がこうパッと見えるから、自由研究とかにすごいでこうちゃんとね、なんていうの、爪もあるから、ここ変にここら辺持っちゃって蓋落ちちゃったとかもあんまないだろうから、もうすごいよね。でまあ他の幼虫もヘラクレス系が多いかな。あサタンもいるね、サタンオオカブトの幼虫も。これも去年の1月2月だから1年経ってるから、今年早いと今年に羽化してくるかも。2年ぐらいあるから幼虫期間で、ここがここすごいよ、ヘラクレスゾーン。おーまたすごいのがいるわ、マジか。これまたでかいケースだけど、これヘラクレスじゃないやつのでかいやつ、ヘラクレスリッキーって僕ん家いないんですけど今ちょっといい、これめっちゃかっこいいな、めちゃくちゃかっこいいな。ヘラクレスとかと違って結構やっぱ細いよね、角がスーッと伸びてて、シャープゴツさがっていうよりかはこうスタイルの良さ、長さが際立つね。すごい、これめっちゃかっこいいわ、めっちゃかっこいいわ。えヘラクレスってダントツ人気なんですか。いやまあ人によるだろうけど、やっぱ圧倒的ではあるんじゃない、知名度とかも含めたら。カブトムシだからスマトラオオヒラだって言われてもピンとこなくても、ヘラクレスオオカブトって言ったら結構大半の人ピンとくるんじゃないかな。見て人差し指までと同じよ、だって本当だ、めちゃくちゃかっこいいわ。なんかこういう茶色みたいな背中なんですか。あ、まあ、なんかイメージはヘラクレスとかよりかはちょっと濃いイメージかな、うん、もうちょっと明るくはなるけど、色強くなるけど、この角ね、角もまたヘラヘラとはまた違う感じの作りになるから、すごい、これめっちゃかっこいいね。こうやってまっすぐ伸びてるのもすごいですね。ね、綺麗にね、これはテンション上がる、でかすぎる、かっこいい。
161。だからヘラヘラは今一番でかいの158か。おお。そう、それもでかいけど、ちょっとまた雰囲気変わると思う。はい。おお。やっぱちょっと角が。こう太い感じではないけど、この子はでもそれでもやっぱ太いよね、さっきの子より。こう横から見た感じの角の感じも、こう見たらちょっと上フック状になってるというか、角の先端が、はい、ヘラクレス、ヘラクレスの方が緩やかというかね。いや、かっこいいわ。ヘラクレスリッキーの160ミリ台は初めて見た。11月羽化だから、まあ、もうちょっと休眠するのかな。いや、すごいいいものを見せてもらいました。あ、でもこれもね、これ147ミリのリッキー、ちょっと上げさせてもらいます。これぐらいのイメージ、俺リッキーは。まあでもこれ曲がって147だから実際150超えてそうだけどね。迫力あるもんね。でかいし、かっこいいな。だからやっぱ個体によってここの頭の突起の数とかも違ったりするから、そこもやっぱ面白いよね。一匹たりとも同じやつはいない。なるほど。マット何回ぐらい変えるんですか、幼虫から。1年半だから、はい、基本は3ヶ月に1回マット交換として、1,2,3,4,4回ぐらいかな。4回ぐらいで、ま、平均4回のイメージ、うんうん、いや、かっこいいわ。困ったな。なるほどね。そう、今日この後企画撮る予定なんですけど、普通にお買い物動画にしたくなっちゃった。前ね、163とかがいたの。それ変えたらいいなと思って来たらもう売り切れちゃってて、うんうんうん、だけど今回また160がいたっていうのはちょっと運命かもしれないから今後の動向に注目しててください。これ鼻カマキリ、鼻のような。へえ、綺麗だよね。すごい透明に見えるね、透き通ってね。こっちそのちょっと増加と一緒にやって、また鼻カマキリっぽさが、こうやってこう擬態してんのかね、やっぱ。これがそれの成虫じゃなくて幼虫状態。幼虫は幼虫でこうお尻がプリッと上に向いて。え、寝たくしかない。綺麗じゃない。これどういう形になってるんだろう今。あ、これ逆さ向いてる。逆さ。そう。ね、あ、確かに普段見ないからね。ここに意外とね、カマキリとかゴキブリとか、そういう系が置かれてたりするから、カタゾウムシとか。あ、帰ってたね、ここに。そうって感じかな。いつもここまで来るのに時間かかっちゃって。今度逆から回るべきだな、じゃあ。ああ、そういうパターンもあるんですか。いや、今までやったことないけど、そっちの方がいいかもね。こっちね、またちょっと貴重なとか珍しいやつが多かったりするから。あ、俺知らないもん。サガイヒラタ。またヒラタだ。何、サガイヒラタって。あ、かわいい。かわいい系だった。いいね、かわいらしい。インドネシア。知らないのいっぱいいるわ。あ、こことか幼虫もいるし、青いカナブンの幼虫もいたり。あ、こっちは結構減ってるね、前より。結構ここ減ってました。じゃあ購入されたんですかね。ってことじゃないかな。まあ、年末年始あったしね。じゃあ結構注目のスポット。そうね、激アツスポット。で、ここの方、虫医者といえば標本の豊富さ。ずらっと。ここからここまで全部標本の棚。これを、だからこうやって引っ張ると、こんな感じで。すごい。これ小金、手長小金っていう。これもう今、飼育とかできないんじゃないかな。へぇ。不思議な、色も綺麗だしさ。手も長くて、なんか不思議な見た目で。これとか動いてるの見てみたいけどね。とかもう普通にアゲハチョウとか、オオルリアゲハ。
めっちゃ綺麗だね。あ、まあ、もちろんクワガタもいますし、こんな感じで。そこで全部買えるから。そうそう、値段もちゃんと書いてて、サイズとかで結構変わる。こことここ 2.5mm の差で2万2000円と1万8000円だったり。このオーベルチュール偽四角ワガタとかね、すごい綺麗なツヤ光沢感あって不思議だよね。やっぱ標本はね、生態がもうすごい綺麗に見えるからそこの良さあるね。パプキンとかさ、ほら、見て。おお。標本にしたらやっぱでかく見えるね。60ミリ、これ。さらにでかく見える。ごつく見えるな。これ全部パプキンですか？ここまでパプキン。こっちは。パプキン系。こうかな。いわゆるパプキンは。上はインスラリスみたいですかね。インスラリス。いや、いいね。侵入かって感じだろ。ツノゼミ、ありえない虫。うわあ、ここか。これね、こんなに標本にするの大変だね。トミカみたいに置かれてるもんな。本当すごいわ。すごい、歯間ブラシみたいな形してるわ。すごいね、こんなのとか。もうなんか種じゃん大きい果物のさ、うん、これもう人差し指みたいな。こういうやつは基本見かけないからやっぱ新鮮だね。いるのかこれね。すごいすごかった。ちょっとずっとやっちゃった、ミスった。今日3本取れたらって言ってたのに3本取れないかもな。というか一周しましたけど、はい、ちょっと飯島店長呼んでみましょうか。はい、一周させてもらって、はい、あ、すいません飯島店長。いやすごかったわ、まあ、ちょっとね本とかもいっぱいあるからね、ぜひ本のコーナーとかも見てほしいんですけど。はい、いやすいません、ちょっとめちゃくちゃ結局長いこと見させてもらって。はい、ありがとうございます。なんかまたヘラクレスゾーンが、あ、ヘラクレスとか増えてましたね。あとなんか姫、二世姫カブタとか。ああそうですね、下の方か。いやリッキーもまたでかいのが。あれってまた購入してって感じですか？虫舎で飼育してるやつ。ああれは仕入れさせてもらった。ああなるほど。いやすごいな、リッキーであんなでかいのあんま見かける機会ないんで。最近少ないですよね。そうですよね。ヘラクレス、ヘラクレスが、はい、多くなってしまう。やっぱ160とかなると迫力めちゃくちゃありますね、リッキーも。そうだけどちょっと、いや欲しいな前回あの行ったら160前3ミリとかですかね、はい、いたけどちょうどもう買われちゃっててみたいなことになってたんで、うん、いや見れてよかったです。年末年始はどうでしたかって。ちょっと忙しかったですか。年末年始というか初売りというか結構混んでました。あ、そうなんですか。もしかしたらあの、はい、給付金とかなんかありましたね。あ、なんか18歳あ、はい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 、ああいう影響は。なるほど。あのかちょっと結構、はい、多かったんで。あ、そうなんですね。だいたいクリスマスの後、はい、ちょっとこう落ちるんですよ、はいはい、であの30日とかまたこう皆さん仕事が終わってパーッと思うんですけど、はいはい、なんか意外とお客さん多かったんで、なんかあったのかなちょっと思ったりして、ちょっと不思議に思うぐらいその混んでました。お客さん混んでたんですね。あ、にぎやかだったとか。いや結果的に福袋はやれなかったんですよ一応。そうですね、もう生態もちょっと少ないのと、はい、あと、まあ、生態の仕入れもね結構インドネシア便も値上がっちゃって、はい、あ、数がもうもともとなかったんで、だから、はい、あの先着100名様に3000円以上購入の方に、はい、先着100名様にクワガタをプレゼントしてる。おお、すごい。まあ1人1回ですね。はいはい、はい、いやめちゃくちゃいいですね、そういう初売り要素というか。やって、あとあの虹色とヘラクレスの幼虫の、あ、あの、はいはい、あれもすいません、ありがとうございました本当に、はい、無理を言って。いやそうですね、もうだからその標本とかもどうですか、また増えたりとかしてるんですか。標本は冬にこう作る。そうですね、あのそう、ただ結構年末に入れたんですけど、はいはい、やっぱクリスマスとかで売れちゃって、
へぇ、プラチナコガネ10匹ぐらい入れたんですけど、そうなんですか、なんかプレゼントとか全部なくなっちゃう。うわー、見たかったですね。プラチナコガネ、すごいめちゃくちゃ綺麗な、そう、ほんとプラチナのように輝いてるコガネムシみたいなのがいて、そういうのもいた。ブルータスって雑誌、はい、あ、はいはいはい、虫特集みたいな、はい、ありました。ああいうので、ね、なんか出た標本とか探しに来る人とか、プラチナコガネとか欲しいっていう、なるほど、勉強が少しあったかもしれない。あ、すごいな。なんかちょっと普段と違うところから注目されて、ね、あ、いいですね。なんかそういうので盛り上がっていけば最高だよ。具志堅もどうだった？久しぶりじゃない？だって虫者、そうですね、具志堅さん会うの久しぶりです。そうですよね、ギラファノコギリだけで一棚あったりとか、うん、平田クワガタって種類多いの知ってたんですけど、うん、やっぱ名前聞いたことないのもいっぱいあったり、うん、あと幼虫が見えるケースとか、あ、そう、ラクボックスとか意外と新鮮です。あ、そうです、あのラクボックスにヘラクレスのちょっと大きく育ったオスだけ入れておくと、はいはい、結構買ってくお客さんもいいですね。あれテンションやっぱ上がりますね。そうですね、なんかもうやっぱ分かりやすいじゃないですか、はい、見えるし、あと確かに買われた方のさ、はい、お父さんとかお母さん手間がもうあんまり、土をあと何回か変えるだけでいいっていうのがもう、はい、そうですね、あのケースが置かれてるのすごい新鮮でしたね。あ、細長いケース、うん、普段見ないもんね、はい、あれってちなみにどれぐらいのサイズまでいけるイメージなんですか？でも150台とか帰ってましたね。あ、そうなんですね、意外とじゃあ普通に帰ってくれる、まあ、多分大きく、ある程度まで大きくして最後ラックボックスみたいな、はい、ああ、なるほど。そう、だからラックボックスとか自由研究とかで僕小さい頃あったらやりたかったようなケースだったから、はい、確かにそういうのも新鮮だったね、具志堅的には。はい、はい、いや、ちょっと満喫させてもらったんですけど、またちょっと今年もよろしくお願いします。お願いします。はい、虫者 の、 あの概要欄にあのツイッターとか載せとくんで、はい、ぜひそちらもよかったら見てみてください。はい、そんな感じで今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。